福原君への短編音楽と物語の世界。雲の上のクリスマス。12月24日の夜、屋上に出たら雲が赤と緑のリボンで飾られていた。その奥に小さな暖炉の明かりが揺れていた。看板は雲上クリスマス、ノエル。店主は角に小さな鈴をつけたトナカイ。メリークリスマス。今日は誰と過ごしますか？一人でいいです。トナカイが無言で暖炉の前に椅子を2つ並べる。片方には誰も座っていないのにココアのカップが置かれていた。今年も寂しかったね。トナカイがぽつりと言う。窓の外、雲の雪が静かに降っている。暖炉の火が昔のクリスマスの記憶を映す。笑顔の家族、約束した恋人。もう会えない誰か。プレゼントは？と聞くと、トナカイが小さな箱を差し出す。中には一枚の写真。幼い自分が目を輝かせてツリーを見上げている写真。裏に新しい文字で、これからも君は贈り物だよ。涙がこぼれた。ココアは誰かが飲んだように半分減っていた。お別れの時、トナカイが鈴を一つ外してくれた。寂しい夜に鳴らして、雲の上はいつでもクリスマスだから。雲がゆっくり閉じる。目覚めたら枕元に小さな鈴が一つ。振るとかすかに誰かのメリークリスマスが聞こえた気がした。今夜も寂しくなったら屋上へ行ってみよう。雲の上、暖炉の火は消えていないから。雲の上のお正月。元旦の明け方、屋上に上がったら、雲が白い着物を着ていた。その奥に小さな鳥居が立っていた。看板は雲上正月初春。店主は額に小さな鏡をつけた白い狐。おめでとうございます。今年は何を初詣しますか？新しい自分に会いたいです。狐が無言でおみきを一杯差し出す。透明なのに中に小さな初日の出が浮かんでいる。一口飲むと去年の重い荷物がふわりと雲になって肩から落ちた。境内には小さな絵馬がたくさん。どれも誰かの願い。健康でありますように。大切な人が笑顔で。もう少しだけ頑張れますように。自分の絵馬を描く。今年は少しだけ自分を好きになれますように。おみくじを引くと紙ではなく小さな光の玉。狐が言う。これは吉。開くのは君が決める日だから。お賽銭の代わりに渡されたのは小さな浜屋の形をした羽。迷った時はこれを胸に悪いものをちゃんと跳ね返してくれるよ。雲の鳥居がゆっくりと霞んでいく。目覚めたら枕元に小さな羽の浜屋が一本。
朝日を浴びてほんのり光っていた。今年も辛くなったら屋上へ行ってみよう。雲の上、新しい年はまだ始まったばかりだから。雲の上の神様。どうしようもなく疲れた夜、屋上に上がったら、雲がぽっかりと丸い社を形作っていた。鳥居はなく、ただ白い雲の階段だけ。看板はない。ただ雲に浮かんだ文字。雲上神様。中に入ると神様はいた。姿は見えないけど確かにいる。小さな老いた声が頭の中に直接響く。何を願う？もう頑張れません。沈黙が落ちる。雲が少しだけ重くなった。頑張らなくていい。神様が言う。ただ生きててくれればそれでいい。お賽銭箱はない。代わりに雲の床に小さな穴が開いて、そこに自分の涙を一滴落とす。落とした瞬間、涙が光になって雲の天井に吸い込まれていった。願いは受け取った。叶えるかどうかは君次第だけど、少なくとも今日は休んでいい。お守りの代わりに渡されたのは何もない。ただ手のひらに残るぬくもりだけ。雲の社がゆっくりと溶けていく。目覚めたら枕元に何もなかった。でも胸の奥がほんの少し軽い。そしてかすかに聞こえた。また来てもいいよ。いつでもここにいるから。今夜も限界を感じたら屋上行ってみよう。雲の上、神様は静かに待ってるから。雲の上のおむすび屋さん。お腹が空いた夜、屋上に上がったら、雲がふんわりと白いのし紙に包まれていた。その奥に小さなのれんがかかっていた。看板は雲上おむすびや結び。店主は頬に米粒をくっつけたパンダ。いらっしゃい。今日はどんな結びにしますか？バラバラになった心を結んでほしい。パンダが無言でしゃもじを握る。雲のような白いご飯を優しく握って海苔の代わりに優しい記憶を巻く。出来上がったおむすびは手のひらサイズでまだ温かい。中には梅干しみたいな小さな勇気。一口かじると去年の失敗、今年の不安、全部がご飯と一緒にふんわり溶けた。もう一個どう？と聞かれて、今度は自分で握ってみる。ぎこちなくてもパンダがそっと手伝ってくれる。お勘定は明日のありがとうを一粒だけ。代わりに渡されたのは小さな三角のおにぎり型のしおり。裏に米粒で書かれた文字。ちゃんと結べてるよ。雲ののれんがそっと揺れて閉じる。目覚めたら枕元にまだほんのり暖かい小さなおむすびしおりが一つ。
握るとかすかにパンダのまたねが聞こえた。今夜も心がバラバラになったら屋上へ行ってみよう。雲の上、ご飯はまだ炊いてあるから。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。